ポケットモンスターソードシールドやってますか？金作対策で巨大マックスニャースの、巨大小判って技を使って金稼ぐじゃないですか。あの時のニャースの鳴き声がになってたら、そのダンドラさんはその異変に気づくのかどうかをね、はい、ちょっと撮っていこうかなと思います。はい、それって何やってんすか？今金稼ぎ。あ、ポケモンのね。ああFX やってるのか。ちょっとねいやいや、その俺がさ、FX やってるみたいになるやんやってないっす飯…飯何にします？鍋。鍋。鍋か。旦那さん、任せです。じゃあ。九州魂で。うん？九州魂って何時まで開いてんの？どこでしょ、九州魂って。え、俺たちのアジトだよ。お好み焼き開いてんの？でも旦那さんお好み焼きの気分じゃないらしいんで。まあギリありっすね。ギリありだし。ギリありです。最近旦那さんお好み焼き行かないもんな。最近旦那さんお好み焼き行かないもんな。で、なに？え？なんすか、なんすか、どうしたんですか？今なに？あ、旦那さん金稼ぎしたことないの？は？巨大マックスニャースのさ、声、はい、じゃない、今え、なに今の声？ニャースじゃないの？いや、ニャースのもいいんだけど、うん、ね、ニャースが旦那っていうのそのボイスもあるので、自分でボイス設定できるようになったんですよ。え、今日アップデートあったじゃないですか、14時から。そう、は？3時間の間に自分でボイス入れるようになったんですよ。知らんて。え？知らねえの？知らんて。もう一回聞いてみます。もう一回聞いてみます。音あげますわ。はい。いや、巨大マックスに合わせなきゃ。いや。で、ダンドラって言ってるやん。いや、でもそう聞こえるだけでしょ。いやいやいや、ちょ、もう一回。いや、いい、分かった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 。いや、おかしい、こっちから出しとるやん。あれ、ゲームじゃないやん。はい。いかがでしたか？いや。ああ。なるほど。まあ、なるほど。なるほどって感じ。なるほどなるほどって感じ。ギリありですね。ギリあり、ギリありですね。ギリありだったな。ニャースの人の声優わかります？なんだっけ、ちょっと待ってください。犬山いのこさん。あれ違ったっけ。いや、合ってると思います、名前。いや、でも光栄ですね。撮ってもらいました。撮ってもらったんです。いや、もういいのこさんに。そうですね。え、本当に撮った？いや、ウームの方いたので。そう。え？いや、マジマジマジ。マジで？マジ。はい、なんか一言だけでいいんでみたいな。
いや、それ段取りに使ったの。そうです。はい。一言だけお願いしますって。じゃあもう一回聞かせて。はい。後ろのさ、ピシュッ。ちょっと待って、いや、多分収録環境がちょっと、なんか、無理って用意してもらったから、なんかすごい、なんか僕がさ、なんか登場したみたいな。多分外で、ね、撮ってたんじゃないですかね。いや、光栄ですね。ああ、じゃあよかった。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。いや、何？動画、この動画いつ終わる？もう終わってますよ。終わってますよ。いや、全然わからん。え？結局どうやって用意したの？結局。いや、だから頼みました。え？何が正解だと思ってるの？何が正解だと思ってるの？もう何が いや、ってかそもそも全部わからん。何もわからん。いや、まあでも、ゲームにアップデートがなかったことは、そこは確実になくて、でもただそう、この声がすごい、はい、本物のニャースの人の声に似てたから、これどうやって作ったのかなって思った。ダンナラさん、はい、マジで犬山犬子さんだと思ったんですか？まあ、一瞬まあありえなくはないかなとは思ったけど、まあやっぱギリないかなと思って。ワンチャンあるかもしれない。ギリあるかなと思った。けどギリないなと思った。まあ怒ってます？いや全然怒ってないですよ。